こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。先日半島戦争70周年記念となり式典が行われましたが、ムンジェイン大統領が演説で日本に対する考え方を述べています。これからのことを考えさせられますね。私は変わりませんが。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。我が民族が戦争の苦しみを味わっている間、むしろ戦争特需を享受した国もあった。ムンジェイン大統領は朝鮮戦争70周年記念演説で中間程度このように述べた。朝鮮戦争が南北に与えた致命的な被害と深い後遺症を説明する部分だった。朝鮮戦争の特需を享受した国は限りない日本だ。日本は韓国戦争中米軍の軍需基地の役割を果たした。第二次世界大戦の敗戦後、深刻な景気低迷やインフレに見舞われた日本経済は韓国戦争後劇的に再生する。吉田茂元首相は朝鮮戦争を神様が日本に与えた贈り物と暴言を吐くほどだった。ムン大統領が戦争特需に触れたのはジョン・ボルトン回顧録で、韓半島の平和を絶えず妨害し冷戦構図を維持しようとする日本のすっぴんが明らかになったことと無関係ではなさそうだ。ボルトン元ホワイトハウス安保補佐官は、北朝鮮は絶対に核兵器を放棄せず行動対行動方式のアプローチは無駄だと述べ、米朝首脳会談の成功を阻止しようとする日本の安倍晋三首相と日本の谷内翔太郎国家安保局長当時の行方を記述した。米朝首脳会談を通じて韓半島平和プロセスを転がそうとしたムン大統領の構想を妨害しようとする日本の外交戦略が明らかになったのだ。軍艦島問題をめぐる日本の歴史歪曲と言葉変え、半導体素材部品の輸出規制も関連しているようだ。日本は軍艦島をユネスコ世界文化遺産に申請し、強制労働を認め犠牲者らを称える施設を作ると約束したが、最近これを破った事実が明らかになった。韓国政府は日本に是正を求めたがノーコメントだ。1年前に日本政府が奇襲的に施行した半導体革新素材3品目に対して、韓国に対する輸出規制問題も韓国政府が5月までに規制現状回復に関する具体的な立場を回答するよう公式要請したが、日本政府は応じなかった。それではネットの反応です。ムンジェインは複合的な考えができないのだろうか。北がタンクで南進しながら入って、数日ぶりに国土の大半を占領された状況で、国連軍が安定的な物資供給を受けるためにはどうしなければならないか。ムンジェインの本心は韓国戦争の時に石化統一がされるべきだったと考えているのではないでしょうか。では韓国が中の市場開放と経済発展で中の特需を享受することは何か。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録高評価お願いいたします。また次回の動画も見てくださいね。